お花紙で作るふわふわのチューリップです。まずは早送りでご覧ください。その後で一つずつ説明していきます。まずはじめに茎を作ります。コピー紙に緑の枠を印刷して紙の棒を作ります。型紙は説明欄の URL からダウンロードしてお使いください。詳しい作り方は紙の棒の動画をご覧ください。棒ができたら巻き終わりに近い方の端を少しだけ切り落とし、切れ込みを入れておきます。葉っぱはうぐいす色のお花紙で作ります。半分に折ったら角を斜め45度に折ります。さらにその半分に折ります。裏返して広がっている方を斜めに折り、水のりで軽く留めます。もう一枚も同じようにしておきます。これに園芸用ペーパータイを15センチほどに切って貼り付けます。ワイヤーが入っていますので、普通のハサミではなく付属のカッターか金切りバサミをお使いください。ペーパータイに水のりをつけ、お花紙で作った葉っぱの真ん中に貼り、葉脈にします。もう一枚の葉っぱも同じようにしておきます。葉っぱの根元の方に液体のりをつけ、茎を巻き込むようにして貼り付けます。貼り付ける位置は刃先が棒の端に来るぐらいがいいでしょう。もう一枚の葉っぱの根元にも水のりをつけ、はじめの葉っぱの反対側から貼ります。位置は 7、8 センチずらして貼るといいでしょう。花はお好みの色のお花紙を半分に切って使います。ツルツルの方を上にして細長く折り、四つ折りの屏風折りにします。それを半分に折って花びらの形に切ります。形がよくわかるようにペンで書いてみましょう。先を少しくぼませておくとチューリップらしく見えます。開いてみるとこんな風になっています。実際に作るときは線を書いたり開いてみたりしなくても構いません。花びらの形に切ったら開いて真ん中にワイヤーをかけます。このときはペーパータイではなく園芸用のビニタイを 4、50センチに長く切って使ってください。半分に折ったらさらに半分に折り、先を 3、4センチほどねじります。それを花びらのくぼみに引っ掛け、ぎゅっと絞ってねじっておきます。次にお花紙を破らないようにそっと開いていきます。根元のところをしっかりと開いてください。一度開いてからひとまとめにして、根元のところをフローラテープで少しだけ巻いておきます。少し巻くことで花びらがグラグラせず安定します。巻き終わったらもう一度花びらを開きます。根元のところをしっかり開いて、間が空いているところはスティックのりを少しだけつけて貼り合わせておきます。根元が膨らむように形を整えたら、花びらの先の部分がすぼまるようにスティックのりを少しだけつけて重ねて貼っていきます。ここが一番難しいところです。1センチぐらい重なるように貼ります。紙が薄くて貼り直しができませんので、慎重に丁寧に貼ってください。花が出来上がったら茎の先端に液体のりをたっぷりとつけます。そこにワイヤーを差し込んで貼り付けます。根元までしっかりと差し込んでください。それから花びらの形や葉っぱの形を整えます。これで出来上がりです。これは
線を描かずに作ったお花です。真ん中のワイヤーがめしべのように見えます。一本だけ作って一輪挿しやリボンをかけてもいいですが、たくさん作って花瓶に挿したり花束にするのも綺麗です。お花紙の色を変えると様々な色のチューリップが作れます。花の根元にはワイヤーが入っているので自由に向きを変えることができます。普通の生け花のように茎を切って長さを変えて飾るのもいいでしょう。飾る場所に合わせていろいろなチューリップを作ってお楽しみください。